来い。今日は奥多摩フィッシングセンターさんに来てます。夏の暑さもだいぶ落ち着いてきて、シーズン前なんですけど、たくさん釣れるように頑張ります。今日も結構いいサイズが釣れましたんで、これから焚き火料理していきます。奥多摩フィッシングセンターに乾杯。うめえ。
スバーガー完成しました。それが正直者ですよ。いただきます。ちょっとね、あ